せいただいております。ご注意ください。4番線到着の電車は特急西武球場前行きです。まもなく4番線に各駅停車渋谷行きが8両編成で参ります。
日比谷線の北千住駅発車です。扉が閉まります。予約線ご利用のお客様にご案内いたします。次に4番線に参ります。8両編成で参ります。この電車は特急